はい、今日は4月の13日土曜日夜8時6分になりました。現在の腐敗した政治、行政、社会教育の現状に徹底した調査を行い、各所に強制を求めるとともに、国民市民の皆さんにはその事実と真相の違いを広報する活動に邁進いたしております。おなじみの赤い車、ニャリマン東大阪、狼少年ならぬ狼親父の声、今晩も届けてまいりましょう。皆さん、こんばんは。さあ、今日ちょっと書き物あって、昼過ぎですね、テレビ、昼過ぎというよりも夕方ね、3時過ぎですかね、テレビを見ていたら、万博のあのリングの中から橋本知事と横山市長、さらにはね、そこから確か、4チャンネルかな？いや、8チャン、関西テレビか、読売テレビ、どっちかと思うんですが、ここでね、現場から中継やっていましたね。それを私はちょっと見ていたんですが、私がこの前ね、見に行ったところ、外からね、中まで入れませんが、今日はどうも外部からの上空からもね、写真、要するにね、ヘリコプター飛ばしてたと思うんですが、そっからあの上空からに映したものも、私は画面、テレビの画面から写真撮ったんですが、しかしね、新聞報道ではあと17カ国のね、パビリオンの建設する業者も決まっていないね、このような状況の中にあって、そして今日ちょうど1年ね、今日からだということでね、1年前になるからということでイベントを組んで、あちらこちらでどうもね、東京でも万博へ向けてもう一回ね、宣伝のやり直しをしようね、販売チケットも1700枚ですか、はい、1700万枚ね、をね、販売するといっても、その何パーセントしか現在ね、売れていない。そして逆にね、もう万博は中止したらどうだね、人気のないのが 60% で、そしてやろうというのがたったの30数%ね、このようなことでね、どれほどの建築費用がかかったかというのはね、売買ゲームのように夢のごとく投入してね、そして私たちの国民、政治家がよく言う国民の命と財産を守り、市民が安全で安心した生活のできる街づくりに邁進してまいります。この夢物語のような公約、今までの政治家がこのような公約をやっていたものが、能登、ね、半島で1日に、ね、今年の新年の1日に、ね、大変な地震があったというのに、いまだに、ね、放映されるのは解体される、ね、家の瓦礫、倒壊したまま、そのようなところがいまだに映されている、ね、そのような一方で万博をやるからといって、その言い訳は、いやいや、万博の方は建築の会社であって、ね、向こうは、ね、どうも土木事業の専門とするようなところが能登半島のものだから、ダブりはしない。このようなことを発表されていますに、とんでもない連中らの発想、つまり、ね、この資本主義社会の金権主義にたかっている連中らの判断も、本当に我が日本国の政治家の指針たるものが、道徳心までもが崩壊している。さあ、先ほどね、国会議員のね、補欠選挙が長崎と島根県と、そして東京の15区で、15選挙区で行われるということで、
先ほどちょっとね、東京15選挙区のね、日本保守党のライブをちょっと見ていたんですが、本当にこのようなね、思想信条、本当の日本民族精神継承をするような、このような人たちが国会議員にならなければ、もう完全に我が日本国の未来はもう一寸先もありえない、このような状況になっている。しかし今までの我が日本国の政治家というのは、自由民主党にしても立憲民主党にしても国民民主党にしても、もう思想主義などあったのではないですね。と言いますのは、今日朝の朝刊見たら、あの国民新党の玉木代表までもが、あの乙武なんとかいうやね、あれをね、推薦するね、公認ではありませんね、推進するね、自民党ね、しないのであれば国民新党がそれをやるというようなことが新聞記事に踊っていましたね。というのは、国民新党はどういう立場の政治家であるか、このようなね、思想信条もないようなものがね、独立で会派を組んでいる、これで玉木あの政治家の器が知れましたね。このような自分勝手な、自分たちだけ良かったらいいというような考えの政治家は、もう我が日本国には今ほど必要なくなっている。そしてこの私の隣町大東市でも、明日ね、告示があって1週間の選挙戦が始まるんですが、私は今日この車においてね、選挙に行こう、ね、今うたごんチャンネルというね、ここで出されている選挙に行こう、ね、この歌をかけて、そして大東市の駅前や、ね、そして、ね、街中を走ってきました。ね、さあ、明日から、ね、選挙戦が始まって、17議席のところに25人が立候補している。つまり、壮絶な戦いになるんではないかなと思いますが、しかし問題は投票率なんですね。この大東市のね、告示、今日ね、書いてあったのが、どうも、告示されるのは定数17名、市会議員ですね。そしてね、3期務めた東坂市長が今回も出られないということで、どうも市長選挙まで行われる。この市長選挙っていうのは、今、3名ですか。ね、どうも3人の方が、立候補者が市長に名乗りを上げているということなんですが、さあ、明日からの、このね、なぜ私が大東市の議員選挙や市長選挙を注目するかというと、東大阪市と大きなつながりがあるわけなんですね。私が以前から皆さんにこうしておりますように、大東市の家庭内ゴミの収集業務、これが60年以上一度も入札が行われずに、たったにこの大東市12、3万人の人口の中で、なんと毎月1億円以上のゴミ処理代金、収集者に支払っているというわけなんですね。この1億円以上のゴミ収集者、どのような仕事をしているかといったら、ただ家庭内ゴミや事業機、会社のゴミをパッカー車に積んで、そして東大阪の水灰にありますゴミ焼却場まで運ぶだけ、これがゴミ屋さんの大東市の仕事なわけなんですね。いやいや、ゴミ屋さん、そしたらね、請求書や集金はどうなするんですか。よその市町村は家庭内ゴミだけはちゃんと行政がね、当然これは市民の税金で
組まれている予算ですから、すべて業者に役所から支払う。ところが、事業権、これは事業から各ね、個人個人の企業から集金しますから、それをよその会社、例えば大阪市でもそうですね、よその市町村は自分の会社、個人で民間の会社、お得意さんに請求書を出して、そして集金する。ところが大東市の場合ですと、これが行政がすべてやっているわけなんですね。つまり、企業の請求書、さらには集金までもが役所の職員がやってくれる。さあ、ゴミ屋さんは何をするかと言ったら、単なるパッカー車を用意して、ゴミを収集して、水灰処理、ゴミ焼却場へ持って行ったら、それで集金は何もしなくてもいい。こんなね、とんでもない、ね、簡単な仕事に、なんと、集金も請求もすべて役所が事業権、経営ゴミの、ね、仕事をやってくれる。そして、ゴミ屋さんの口座に集金された事業権の金が役所から振り込まれる。さあ、このような簡単な、一番簡単な大東市のゴミの収集なのに、予想よりも2倍も3倍も高い金額が3社35台のパッカー車に支払われている。これに入札を行えば、おそらく半分で済む、いや半分以下になるんじゃないかなっていうぐらいの、ね、仕事、その業務を60数年間も一度も入札を行わずに、この3社の業者に仕事を与えているわけなんですね。この業者と役所が結託して、なんと、ゴミ収集のコース表、パッカー車が朝一番にスタートして、ゴミを収集していく、回る順番ですに、これのコース表を、かたくなに作ることを拒否しているわけなんですね。ですから、この度、この新しく選挙が行われて、ね、どのような顔ぶれで当選するかは知りませんが、私はこれをね、この大東市のゴミ収集の業務、ね、来年のゴミ収集の業務を必ず入札にするように、新しく1週間したら、ね、新しい議員が選出されますに、そのすべての17名の議員に対して、なぜこのような大東市民のために、湯水のごとく違法な税金が使われているのか、ね、違法ではないですね、無駄な、ね、湯水のごとく税金が投入されているのか、精査してもらおうではないか、このような、ね、要望をしていこうと思うんですね。ですから、ね、今、本当に国民がこの度の、ね、昨年発覚した政務調査費や企業献金、ね、政治団体への寄付ですね。これを、ね、何の後ろ決めたいことも考えずに、もらった金は自分のもの、ね、団体や政治団体のものではないということを、ね、記載もせずに、もらったら自分の金だ。それを自分の金にするように、党で、ね、配布していた、集めた金の、ね、以上に集めたものは、あんたの取り分だと言ってね、わきわきしている。
つまりこの連中らのやっていたことはオレオレ詐欺や振り込め詐欺よりも立ち悪いですね。堂々とね、人を集めて、はいはい、献金ですよ、パーティーに来てくださいね、はい、何らかのパーティーですよと言って集めた金、それを自分らの小遣いにしていたのにね、ならばいやいや、自分たちは政治の団体のために使います、さあどのようにして使ったんだといったところは説明もできないね。そして今の政治家、このね、私が以前から言っておりますように公職選挙法っていうのはね、もうザル法なんですよね。つまり一回当選したらその議員はね、もう 100% 守られるような、その法がそのようになっているわけなんです。議員ですから、検察も警察もね、このように一般市民から見たら猫ばば横領しているような金でさえもね、逮捕されることもなければ事情聴取を受けることもないね。反面ね、このね、いろんなね、ネットなんかで投稿されているのはね、明日の食う米ないようなものがね、店スーパーに行ってね、弁当290円300円の弁当1個ね、盗んだために大きく報道される、逮捕されたね、このようなことが大々的に報道される。しかし何千万何十億50億という二階俊郎あの幹事長であった5年間の間に50億円という金が下されたのに、それを何に使ったのかね、それさえも説明もできない。そらそうでしょうね。50億円という金ね、誰にやったかね、大体の大まかなことは分かってもね、それを猛禄のようにね、説明もできないほどもうばらまいていたね。これが長年何十年、戦後大方70年ですね、自由民主党できて70年間このようなことをずっと繰り返してきたのではないかなね。今自分たちの国でね、本当に私がいつも皆さんにね、ぼやいてきたように、戦後教育で育ったものは本当に今日本国の腐敗崩壊した社会を一番喜んでいるのが米国であって、今ね、米国から岸田総理がバイデン大統領と車の中でね、ましてや車の中であたかもね、嬉しがりのように二人で映っているね、このようなテレビの報道ありますね。この連中らはね、まさか二人でね、幼稚園のね、遠足でもあるまいしね、このようなことをね、堂々とね、投稿して映しているね、これが総理大臣の姿でしょうかね。車の中で一緒に乗っているよね、鼻の下を伸ばして二人で、さあこの二人、今年中に消える二人ではないかと言われておりますね。そのようなことでに、ね、岸田総理が日本に15日ですか、帰ってこれるもね、来られるというのは、つまり来週の月曜日か火曜日ですね。どのような状況で帰ってくるのか。ね、我が国の憲法9条。ね、これを改正するもせずに、ね、日本の憲法を無視して、それは無視しても結構ですよ。我々は、ね、現在の日本国憲法など、ね、憲法とは思っていないんですが、しかし、ね、民主主義の社会で、ね、法治国家でありますが、法に従って、
そして法の中で、我々も法の範囲の中で活動しておりますが、ね、この憲法改正、ね、ましてや憲法9条、ね、このようなことまでもほったらかしにして、ね、さあ、テレビに、さらには新聞で報道されるのは、ね、銃器を作る工場、戦闘機を作る約束、そのようなことだけをね、次から次へとね、やっている。ということは、これも、国会議員、総理大臣が、ね、自分たちの国の憲法をね、無視して、ね、そして、勝手に一人で物事をやっている。そうとしか思えませんね。そして、その、とんでもないことをやる総理大臣が、次の総理大臣でおられるかどうか。ね。面白いことを言いましたね。政務調査委の、あの自由民主党の連中38名ですか ?39 名ですか処分の決定をした、この時の発表後に、何と言いました？あとは、国民が判断していただく。このような発言しましたね。ということは、国民が判断するということは、当然、選挙ですね。さあ、国民の皆さん。岸田総理が、自分で、ね、仲間を処分した。しかし、今、ね、岸田総理は、これはおかしい。自分のパーティー、総理大臣、審議したパーティーを行ったが、その金はどうしたんだ。ね。このような自分の秘書が、ね、実刑、罰金刑食らって、そして処分されたにもかかわらず、自分だけは何の処罰もなし。これ、どっかの、ね、もう国と我が日本国の総理大臣がそのようなことを平気で行っている国であれば、もう国家国体の崩壊として言っても過言ではありませんに、国の崩壊に、ましてや政治家の崩壊していることは、昨年暮れからね、国民がもう日本の国、このような連中ら、ね、金金金の世界で生きているような連中だけ、ね、そして、今、ね、ようやく、我々、日本国内で、これではダメだ。このような日本国では、子や孫の未来は、もう、我々の世界にはない、と、認識されている人たちが、あちら、こちらに出てきた。これは、ね、本当のあの明治維新がどのようにして始まったのか。ね、そういう状況に来ているんではないでしょうかね。そして、自分たちの国、ね、これ、本当にね、この日本国は、島国であるためにね、よそからの、ね、要するに壁ですね。境界国のね、ラインがないために、海で引かれているだけに、本当に日本民族というのは、統一性のある国であったものを、米国の現在の押し付けた日本国憲法で、ズタズタにされるような心が、崩壊させられるような学校教育で育っている。ね。今日ね、朝、ちょっと、ね、面白い、懐かしい、40年前、ね、昭和35年に、放映されたね、インターネットで、ね、あの、石原慎太郎と、浜田光一ですね、そして、反対は、野坂昭如と、織田実。ね。そして、司会は、あの、
朝まで奈良はテレビをやっている、ね、人物がやっていた。それを朝ね、ちょっと起きる前に、そこをクリックして聞いていたんですが、この時分からね、昭和35年の放送だというね、表示があったので、なんと、あれから40年間、ね、この石原慎太郎や浜公の発言と、織田実と、ね、もう一人の、ね、野坂昭之、この人物、真っ二つに割れた意見をやっていたものが、40年経っても、ね、未だに同じことの状況がそのままになっている。ね。もう今から40年前に浜公や石原慎太郎は、ね、今の憲法を変えないとダメだ。9条を変えないとダメだというね、この声が聞こえていた。ね。しかし、一方、織田実と、ね、野坂昭之は、ね、今の、ね、日本の国の方が自由で、ね、みんなが、ね、平等で生きていける世の中であるがために、ね、昔の戦争を突入した連中らの判断は間違いであった。このようなことを堂々と言って、さあ、憲法問題になった時に、ね、浜公が、ね、ならば、ね、日本の親孝行とは何だ？ね、親孝行を学校で教えない、ね、と言ったら、なんと織田実は、そんなことは学校で教えるものではない、このような会話があったわけなんですね。それから皆さん、40年経った現在、ね、本当にね、我が日本国の精神的進歩は進歩せずに堕落の底へと落ちていった。つまり、重い思想が解体された。自由人権平等平和のために、これを呪文のように学校で偏向教育として教えられて、我が日本国の日本人としての誇りや道徳心はもう欠片もないような国になっている。ね。しかし、ね。このようなところに必ず、ね。出てくるのが、菊の、ね。門を大義として掲げる、その政党が出てきた以上は、本当にね、日本の国というのは、国が、あの吉田松陰の歌にありますね。ね。要するに、必ず腐敗崩壊するときには、菊の紋章が輝いてくる。この菊の紋章が輝いてきたときに、必ず、ね、日本人というものは、もう一度、自分たちの民族性を見直すときが来る。そのようになるというのは、あの、小泉総理の時に、ご皇室典範というね、皇室典範というのは議論されましたね。有識者といわれる大学の教授や憲法歴史家連中らが集まって、それを協議していた。ところが、そこに、秋篠宮殿下のところに、悠仁親王がご誕生になった途端に、この皇室典範の連中らは、もう影も形もなくなりましたね。これなんですよ。ね。男系、絶対男系一姓でなければならないという我々日本人の筋の通った一本道は、絶対にそれを曲げてはならない。ここにね、まっすぐ進む我が日本国の正体、指針があるわけなんですね。今のその中で、志士、心中の道、自分たちの国賊と言われる連中らが法律を作っている。さあ、明日から始まる大統の選挙